伊藤若冲の花鳥図教え針屏風。墨のみで描かれたこの作品は、彩色で描かれた動植彩絵と同じ時期に描かれたものと考えられています。鶏は若冲が好んで描いた主題です。正面を向いた鶏の顔は丸で囲まれ、ユーモラスな表情を際立たせています。そして白い胴体へとつながっていきますが、ほぼ何も描いていないのに、リアルでふわふわの毛並みを感じさせます。尾はこれ以上ないくらい強い黒で勢いよく描かれています。太い木の幹とともに描かれた梅の花。花びらは丸く描かれています。細い枝が上へ上へと伸びています。風にたなびく柳の葉。その下に一匹の黒い鳥がいます。八花鳥という鳥です。黒い翼の一部に白い部分があります。この白い部分が末広がりを意味する8の字に見えることから、この鳥は吉祥のモチーフとして描かれてきました。大きな花を咲かせる菊の花。丸い花は若冲特有の筋目描きと呼ばれる技法で描かれています。上に伸びていく大輪の花の先には小さな鳥が止まっています。松の木と一羽の鶴。鶴は勢いよく上へと向かっていく松の葉を見上げています。鶴の首と体は単純な線で描かれています。それに対して黒い羽の先は柔らかい毛並みが表現されています。長い足もリアルに描かれています。豊かに実ったぶどう。ふわりとした軽い葉。その下にはずっしりとしたぶどうの実が垂れ下がっています。それぞれ独立した12の場面になっていますが、いずれも墨の力強さを感じます。